やっほー。うん、今日もいますね。今日はね、化粧してるよ、久しぶりに久しぶりにとか言って、こんばんは、ありがとう、ゆうわくん。こんばんは。可愛いですよ。そうそうそう。今日ね、なんかちょっとね、オレンジっぽいんですよね。チークとかもオレンジにした。こんばんは。え、ね、手穴、みん、それだ、いいねもらってたよね、いいな。歌唱力再放送今やってるそうです。そうじゃん、もう私終わりました。終わりましたよね。くしゃみでそう何か職場帰りますか。あ、職場から帰ります。お疲れ様。明日抽選とね、10時半、まあ、まだ外にいましたね。ダメ、明日20時に配信。なんで、ね、そういえばさ、みんなさ、見た？見てないかも。さっき私見たんだけどさ、録画してる？さっき見たんだけど、え、皆さ、あのアドさんがさ、アイドルグループさ、作ったの知ってる？プロデュースしてるの知ってる？知ってる？みんな。そう、アイドくんいるよ。知らない。え、そのね、Ado さんがプロデュースしてるアイドルグループの MV が今日出たんだよね。なんだったかな、ファントムシータなんかね。そう、それをさっき見たんだけど、え、めっちゃいいよ、めっちゃいいよめっちゃめちゃいいです。なんかコンセプトがレトロホラーなんだけど、ちょっと怖いけどめっちゃいいですよ。めっちゃみんな歌うまい、歌なんかみんな歌がめっちゃ、てか、その本当に顔がね、全顔映ってないんですよね。なんか目だけとか口元だけとか映るんだけど、全顔映ってなくて、まだ顔わかんないんですよ。だけどめっちゃ良かった、めっちゃいい、ライブ行きたいって思った。なんか曲一個だけ出てて、確かもう虹、なんかお友達って曲なんだけど、ちょっと怖いけど、ちょっと怖いけどめっちゃいいよ。見てみて、みんな。ちょっと風邪気味、あと私アレルギーですね。おしひかかった、本当もありがとう、ワンコです。ラボいい声、私、あ、いいですね。ジオが楽しみですか、めっちゃ久しぶりやん。
アイスありがとう。今日髪の毛まっすぐ。本当に鼻がやばいですね。なんか噛んでる。今日の朝ね、銭湯行ってきたんだよね。キュンキュンラッピー、こんにちは。全然人いなかった。マジで人いなかった。いますよ、この子。牡蠣食べたことあるよ。やっぱありがとうね、ハートもありがとうございます。ケーキ行くのでアユガシいいね。今日はあのなんとお金が全然なくて、お金が全然なくて、ダメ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 、マジお金なくて、マジでお金なくて、本当に牛乳買うお金もなかった。なんか財布に入れてなくて、お金を。最近さ、名古屋のさ、免疫のさ、あ、そう、銭湯入る分だけあった免疫のさ、あのディズニーストアあるじゃないですか。そこでさ、なんかカラビナ、なんていうの、なんか買うの、あ、え、最近めっちゃ買っ、めっちゃっていうか、なんかね、なんかちょっと欲しくて、え、今日買ったやつなんだけど、可愛いでしょ、可愛くないですか。これをさ、全種集めたいっていうか、そう、これここね、今集めてるんだよね。わかんない、映しちゃいけないかも。ライブ見るの初めて。もっと来てよ。黒い1羽。これ尻尾、そう、かわいいんだよね。プーさん。でもプーさんとスティッチとマリーちゃんもあるんだよね。なんか4つ、今まで4つ買ってて、そのスティッチが2つ出たんだよ。え、くしゃみした？ズボンを履いていないクマ。あんた、充電器の間にマリーちゃんです。充電器の間に入ったらダメよ。ねえ、あんた本当に怖いんだから。犬くしゃみした。え、うちゃん似てた。なんかね、充電器の間を通り過ぎようとするんですよ。髪の毛ツヤツヤなんですけど。何やってるの君。え、ほら、充電器の間通ったらダメだよ。え、そうだよ。尻尾が可愛いんですよ。なんか切ってて、トリミング行った後だから。かわいい、ありがとうございます。画面に出ておいてだって。出る？出ますか？おいで、おいで。え、すごい、なんかめっちゃデブ犬に見えるじゃん。やだ、違うよ。ちゃんとね、もっと細いの。だけどこういう体勢だからこんな感じ。でもね、顔はこんなにちっちゃいの。ほら、
あ、机に乗りたいんだね。何歳ですか？8年目ぐらいです。チワワ、そう、筋肉質だからね。筆みたいねえ君。結果発表来週受け取る。おお、ありがとうございます。筋肉ですねーねそう、歯の筋肉質だから言い訳。TBS チャンネルは分からないです。髪の毛垂れてる。パワータイ、うん、そう、現地だよ。送り直します。ありがとうございます。倉本筋肉んですか？違うって、飼い主にいるって。でも私に似てないです。花のね、お父さんのことね、嫌いなんだよね。嫌いっていうか、めっちゃ吠えるんだよね。会える、バイバイ。ほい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 、ベロ出てる。ほいほいほい、ママに似てる。尻尾振ってる。トン。あ、いなさすぎるのかもしれないね。でも弟には吠えないですよ。キュンキュン。やばい、明日学校。大丈夫。そう、おー、なんか今日は動き回ってる。おー、くしゃみ、やばい、鼻がズルズルになってきた。明日は仕事。私も仕事じゃない。明日明日学校。ピンポンの歌吠えるよ。今日もなんかの業者の人が来てたんですけど、その人に向かってめっちゃ吠えた。ボイトレ行ってないよ。ボイトレ29だよ。今日も明日も仕事。かわいそう。お父さん下なのかな。ねえ、組み合わせね、それな。ねえ、大学夏休みになるね。人見知りだよ多分。めっちゃ昼に送った。なんか朝銭湯行って二度寝した。曇り予報ガチか。あ、ほんと。大学昔行きました。やばい、ありがとう。そう、よく水曜日はよく行ってんだよね。どうもありがとう。ありがとう。なんか今日めっちゃありがとうございます。あ、136日やって。おめでとうって言って、おめでとうって言って。君ダメですね。え、今日が大学ないよ。
セットで正当してないです。今日雨降ったの？知らない。ありがとう、おめでとうって言ってください。アナちゃんおめでとうは言わない、言わないって。ありがとうございます。ってことはこれフェスの日が、フェスの日がもしかして140日かなんかですか。これは一日中、あとね、ほぼ家の中かな。夕方からちょっとあのなんて言うんですか、仕事って仕事じゃないけど、ちょっとまあ半仕事みたいなその予定があって外に出た。え、そうだね。え、どうしようね。え、178までやりたくなっちゃわない。190までやりたく、200にしよう。200、次。そう、半分仕事なんかよくわからない。あ、別に仕事っていう仕事でもないけど、なんだろうね、分かんない。半分仕事、なんかそんな長い時間じゃなかった。30分何を予約しました、なんだっけ。そう、なんかあの撮影とかじゃなくて、そう、結婚します。初応募ありがとうございます。初おめでとうございます。10時半じゃん。7月1日、ありがとうございます。待ってます。キュンラブ、寝てるの、こんばんは、こんばんは。ハートありがとう。寝始めた。こんばんは。本当ありがとう。こんばんは。ね。なんかね、寝始めました今。この子。おやすみメールまだ送ってなーい。当選してくださいね。寝たいですか？まあ確かに分からなくもない。私もちょっと寝たいぐらい。ふう、当たった。雨10秒あるじゃない。あ、ほんとまだなんて。うしめる待機、わかる、疲れてるね、わかる。3時半からトレにかけます。こんばんは、ありがとうございます。じゃあ40分に終わります。そして写真を撮ってメールを送ってお風呂に入って寝ます。
寝ようね一緒に。ダメだな、一緒には寝れない。あの、くしゃみが止まらなくなるので。やばい、本当に鼻がやばい。ここ乗せる？じゃないか。おう、結婚のやつ、なんだなんこれ、指輪なんかな。ありがとう、ハズもありがとうございます。はい、やばい、ありがとう、音符星もありがとう。やだ、お、じゃあ当ててください。結婚します、ハートありがとう。寝てる？寝てない、ねんねしてくださいな。ヤドカリの宿を借りる。二度目ありがとう。行く？起きた？眠い？当ててくださいね。お休み取れなそう。嫌だね。こんばんは。寝そうです。また。立川っていう面、立川らしい夫婦枠なんだそりゃ。ないです。いや、あるかも、わからない。大切を作るところに、あ、元気ですよ。え、一回聞きました。あれですよね、恋積んじゃった。誕生日が同じ？そうなの？私が？そうなんだ。当たって、当たるよ、みんな当たるよ、みんな当たるはず。え、してないよ、ギフトメイク約束。どういうこと？どうもありがとうございます。でもわかんない、なんかさ、その親の枠とかがあるのかわからないから、普通に私の親も応募してますよ。あの親族の枠もワンチャンないから。わかんない、え、わからない、聞いたけど、あの返事なしなので。だからえ、なんでそれで。どういうこと。そう。ないです、全部ない。わかんない、よくわからない。でも多分お友達来れないんじゃない、普通に。ただ応援ボックスやばい、あったらやばい。いや、親族がなかったらないですよ。ギフターめといた。あ、そうなの？わからないの。何も、なんか聞いたんだけどね。12年。ほら、ありがとうございます。自分の生誕、え、なんかわかんないね。時計の連絡。そうそうそう。火曜日だよね。多分まだ学校じゃないか。ワンちゃん。
ねえ、わからないけどね。休み入れました？下手外れそう。外れないよ。本当ありがとう。え、でも生誕ってさ、推し補正ないの？前の週の終わり？いいな。え、大学ある？あるよ。あるけど多分休む。大学その週で終わりとかそんな感じかな多分。生誕は仕事？二度目ありがとう。ないんだ推し補正。ないのにあんなに推しが入ってるんですか。え、テスト被るけど、火曜日はテストがない教科なんですよね。火曜日だよね確かは。今日から始まりました。あ、申し込んでください。あとって行く？早く休まないと。そう、テスト好きじゃないです。テスト期間だった。あのテストがなくて、なんか課題提出の授業かな。課題提出すれば単位もらえるよみたいなやつです。確かテストじゃない。でもあ、で水曜は休みだから、あと1分で40分。本当だ。テスト嫌いだよね。わかる。一般選、あ、そうですね。皆さん応募しない方は応募してくださいね。やばい、本当に鼻水。寝たレポート感。そう、選考始まるね。お、40分になりました。じゃあ壇上を見たいと思います。ちょ、本当にやばいんだが。補正ないんだ。待って、これさ、13位ってさ、昨日調べたんだけど、なんて読むのが正解ですか？教えてください。この間来てくれた方かな。また聞かなきゃ。じゃあマジやばい。こちゃん、母ちゃん、こちゃんって読むんですか？スクショ。こちゃん、韓国語ないです。OK、 じゃあ13位は違う。13位変わった。わー、13位はあつよし、ありがとう。12位はマキアト、ありがとう。11位はコウジ、ありがとう。10位がワタワタ、ありがとう。9位がシュン、アットマークお花組、ありがとう。8位がロッドシフト、アットマークハロワン、チュキラブだった、ありがとう。7位オレンジルート、ありがとう。6位ハナアットマークお花組、ありがとう。5位ミノッチアットマークお花組、ありがとう。4位岩崎ひろしだったよね。きよしいかも。ありがとう。3位たけ、ありがとう。2位アットマークデビキン、アットマーク今日も無音のお花組で、ありがとう。1位セーブドーム、ありがとう。で、きよしだよね。ありがとうございました。ちょ、本当にやばいですよね。ちょっと寝てるので起こすのはやめておきます。おやすみ皆さん。そうですね、じゃあおやすみなさい皆様。バイバイ、また明日ね。またな。
また明日ね、バイバーイ、バイバーイ、バイバーイ、またなー。